シザはアメリカミズーリ州セントルイス出身の女性 R&B アーティストである。2012年にデビュー EPC シザラン、2013年に2作目の EPS をリリースした後、レコードレーベルトップドームエンターテイメントと契約し、2014年には3作目の EPZ をリリースする。2017年のデビューアルバム CTRL は、 批評家から高い評価を受け、第60回グラミー賞で最優秀新人賞を含む5部門にノミネートされた。2018年には映画ブラックパンサーの主題歌オールザスターズをケンドリック・ラマーと共に歌い、ゴールデングローブ賞とアカデミー賞の最優秀オリジナル曲賞にノミネートされた。ライブで歌うシザ2012年にデビュー EPC シザランをリリースする。 2013年4月に2作目の EP-S をリリース。夏に、ケンドリック・ラマーラを要する、レーベル、トップドーグ・エンターテイメントと契約する。2014年4月、3作目の EP-Z をリリース。全米アルバムチャート最高位39位を記録した。2017年6月、ファーストアルバムとなる CTRL をリリース。全米最高位3位を記録した。 また、今作は、ピーチホークや、NPR からその年の年間、ベストアルバムランキングの2位に選ばれるなど、批評的にも大きな成功を収めた。翌年の第60回グラミー賞にて、最優秀新人賞を含む5部門にノミネートされた。2018年、マーベル映画、ブラックパンサーの主題歌、オールザスターズを、ケンドリック・ラマーと共に歌い、世界的なヒット曲となる。 同曲はゴールデングローブ賞とアカデミー賞の最優秀オリジナル曲賞にノミネートされたスタジオアルバムありがとうございます。